願いします。本日は我が国が目指すデジタル社会の姿とそれを実現するために重点的に実施する施策を明記した重点計画の改定案を取りまとめました。今回の重点計画の改定ではアナログ規制の一掃とデジタル完結の推進、地方公共団体の基幹業務システムの統一標準化、デジタル田園都市国家構想の展開など、デジタル社会の実現に向けた新たな取り組みを反映いたしました。その中でデジタル社会のパスポートであるマイナンバーカードについては安全安心対策を徹底しつつ、運転免許証、介護保険証など、既存の各種カードとの一体化やペーパーレス化のさらなる推進、健康保険証、運転免許証などの機能の、スマートフォンへの搭載、制度発足10年目を見据えた次期カードの検討開始に取り組むこととしました。デジタル社会への移行に際しては国民のデジタルガバメントへの信頼が重要です。河野大臣においてはマイナンバーカードへの信頼確保に向け一連の事案に関するすべてのデータやシステムの再点検を行うとともにインシデント等への対応に関する体制を強化し、ヒューマンエラーを防ぐデジタル化を徹底するなど、対策を強化してください。その上で、河野大臣を中心に関係大臣が協力をして、国民の皆さんが安心してデジタル社会のメリットを享受できるよう、重点計画の各種施策を着実に実行してください。以上です。